あれがあるわ。いそう。あ、外れた。あ、食った。食った食った。シェイ。いいサイズ。パス。お、でかい。早い。釣れすぎじゃない？泡に入れて、で、そこに持っていかせて、でかいよ。大体するから。
とブルブルしてる。すごいな。なんか、トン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 。ああ、ダートね。あ、なんか。割とドーンって感じだ。いいいい。両半端で流水ぶっ込んで下に潜らせてちょっといいサイズなんじゃない？